こした？してない。持ってるかな。先に食べてるよね。なんか気になるところあったんだけど。続けて次のこれは欲しくないからね。本当だ。親子。検査になるのがすごく嫌なんだけど。無理だよ、さすがに。そこでいいんだよね、きっと。登ってる登ってるほら登ってる登ってる。またこの子も旗持ってる。すごいね。ほら。こっち側に。ほら、オランウータンさ、歩いてる歩いてる。歩いてる。あ、そうだった。すごい。草とか食べる。草とか食べる。あ、じゃあ本当あともうちょっともっと登るかもしれない。
登ったい。うわすげえ、足だけで12時。もうちょっと今何時間11時50分ぐらいだね？50分。多分。なんだこれ。店に来てるずっと。可愛いね。見て、うちの子見て。うちの子も見て。自分で飲んでるママ。自分で。デニシ。あ、顔だけ綺麗に。人って言っちゃった。なんか食べてる風に見える。怖っ。その後トラ。お父さんはさっき違うお部屋のところでね、休んでたね。お父さんはどこに行ったんだろう。別のところで休んでたよ。前から赤ちゃん。あっちにもいる。あの子はお母さん。赤ちゃん違うお兄ちゃん。あっちに
あの子疲れてた。あらシャンした帰ってた。そう、一生懸命渡ってくるのも見えた。夏だったのでみたいな。